校を選んだわけは、この学校にはすごくたくさんの種類の教科があって、例えばコンピューターだったりビジネスだったり、日本では学べない教科もたくさんあったので、この学校にしました。まあ、日本とニュージーランドの違いは、うん、やっぱりあのパソコンとか、あ、そうだよね、ネットをたくさん使うよね。ネットワークをたくさん使う。 Google 上で多くの宿題を先生から出されて、うん、それを私たちがコンピューターでリサーチをしてエッセイを書いて、うん、ハンドインして提出するっていう形だよね。これは日本じゃなかなかないと思います。この学校の先生たちは、その私たちは今、まあ、テスト期間なんですけど、リビジョンって言って、その私たちの教科ごとに先生がクラスを設けてくれて、特別に補習みたいな。ニュージーランドの先生は日本の先生よりももっとフレンドリーだと思います。近くでいつも話してくれて、あとは何か問題があったらメールを送ってと言われるので、何か疑問があったら先生にメールを送ったら何でも答えてくれます。うん、私は日本の皆さんにグレンダーウェイカレッジをおすすめしたいですね。なぜなら学校ではグループワークだったり、あの課題をグループになってしたり、クラス全体でやったりするものが多いというものが多いんですけども、インターナショナルの生徒もキーウィ、ニュージーランド人の生徒もみんな全体で協力して一つになって課題を作り上げることができるので、とても達成感が得られていい学校だと思います。私のホストファミリーは、4人家族で、お父さんとお母さんと、まあ、ちっちゃい子が2人いるんですけど、とてもフレンドリーで、あの休みの日とかは一緒に遊んだりします。私の母が1回ニュージーランドに来た時に、私はロトルアとタウポに行ってきました。もうすごく綺麗な自然とか温泉とかもあって、本当にいいところでした。ニュージーランド、特にグレンダーウェイカレッジはとても質の高い教育をされていると思います。英語のみならず、私は科学やフィジックス、物理も取ってるんですけども、それもかなり深いところまで教わることができるし、もちろん全教科を英語で教わるのは大変なのですけども、将来のために英語でいろいろなことを学ぶっていうのは大切だと思ってます。海外留学というと不安なこと、わからないことがたくさんあると思いますが、グレンダーウェイカレッジでは生徒も先生も優しく皆さんがサポートしてくれるので、安心して留学をすることができます。もし本気で英語を学びたい方は、ぜひグレンダーウェイカレッジに来てください。